大丈夫ですよ、桃井さん。青峰くんはそれぐらいで嫌いになったりしません。桃井さんが心配してたってこともちゃんと伝わりますよ。帰りましょう。青峰くんもきっと今頃探してますよ。鉄くん、鉄くん。鏡、あれだよあれ。うっさいな。分かってるよ。